こんにちは、隙間のリリーです。メレ読むためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はハワイ好き、特にダンサーにとってはあまりにも日常的かなと思うハワイ語、フラを取り上げたいと思います。日頃、フラフラと口にするんですけれども、私たちが使うフラというのは、ハワイ語のフラとは違うんですね。どう違うのか。フラというとハワイ語でダンスをするということなんですね。動きを表す言葉、動詞なんですね。では、ダンスの名称としてのフラはハワイ語ではどういうのか。カフラ。こんな風に定冠詞カをつけないとダンスの名称にはならないんですね。動作を表すフラにダンスとしての輪郭を与えてくれる名詞化する役割があるのが定冠詞カです。では次に動詞としてのフラはどんな風に使うのか見てみたいと思います。フラオエ。オエはあなた。こんな風にまず動作を表す言葉が来て、その動作を誰がするのかっていう主語が後ろに続きます。なのでフラオエというとあなたは踊るということなんですが、なんかぶっきらぼうなんですよね。これを少しソフトな言い回しにしてくれるのが絵です。フラオエ。あなたはこれから踊りますよね。絵にはこれから感もあります。未来というよりも、これからですね。なのであなたはこれから踊りますよね。踊りなさいよねと命令の意味合いにしてくれるのが絵です。そしてフラアウ。主語がおいから会う。私に変わった。私に変わると私はこれから踊ります。つまり私の意思を表す言い方になります。フラをカフラとして名詞化してくれた定冠詞とは違うんですね。動詞、あくまでも動詞に意味を添えているのが絵です。もう少しこの絵の使い方を見てみたいと思います。先ほどと同じ例文ですが、フラアウ。私はこれから踊ります。つまり私の意思を表しているのはフラアウです。そしてこのフラの後ろにアナをつけるとどうなるか。フラアナアウ。このアナには持続の意味、何かが起こりつつあるという意味合いがあります。今私は踊っているという持続の意味になるんですね。起こりつつある。そしてこの先も踊り続けるという未来にフォーカスされている時には未来の意味になります。これは文脈によって意味を考える必要があるんですけれども、このアナに持続の意味があるというところは押さえていただきたいと思います。そしてフラネや同じようにフラに意味を添えているんですけれども、絵ではなく手がついて、そしてアナではなくネイが使われると、今私は踊っているという現在進行形に近い意味合いになるんですね。ここであれと思われた方があるかもしれないんですが、フラという動詞を名詞にしてくれる定冠詞はカでした。なので定冠詞にはカとケがありますが、このケは定冠詞ではなくて動詞フラに意味を添えているケなんですね。そしてこのネイに今ここという意味合いがあるので、ケフラネイアウというと今私は踊っているという意味になります。こんな使い方があるというところでも、定冠詞はカとケがあって、ケが使われるときは
け、え、あ、おで始まる言葉にはけがつく。それ以外は多くの場合かがつく。この定冠詞のルールはやっぱり大事だなということがお分かりいただけたかなと思います。基本はやっぱり大事なんですよね。メールを読むためのハワイ語ミニ講座終わります。